大丈夫、気絶してるだけみたいだ。呼吸も脈拍も正常。そうか。現在の死亡者をお知らせします。 Q チーム、 Q、ミラ、エリック、以上3名が死亡しました。よってこれより3つの X パスを公開します。アイ、キル、フール、以上です。Q チームか。きっと最初の投票で。いや、まだ本当に Q チームが全滅したとは限らない。ああ、そうだな。とにかくどうにかしてここを出ないと。って言ったって出口のロックはまだ。だったらあの部屋に入るしかないだろ。なんだこの装置は。茜は外で横になってるね。こいつはわからん。モニターに何か表示されてるが。運命、共同体制だと。
俺が死んだら、アカネとファイが。俺が死んだら、ダイアナとシグマが道連れに。くっそ、ゼロはどこまで俺たちをもてあそぶ気なんだ。協力か、裏切りか。どうするよカルロス。そんなの決まってるだろ、簡単なことだ。二人で2回協力を選ぶ。そうすれば初期値の3点に6点が加わって、俺たちの BP は揃って9点になる。誰も死なないし、誰も傷つかない。おまけに出口のロックは解除され、俺たち C チームはこの部屋から外へ。そっか、そうだよな。裏切りを選ぶメリットなんてないだろ。ゼロは俺たちに殺し合いをさせたいだけなんだ。分かったよ。なあ、投票の前にちょっと茜の様子を見てきてもいいか。こいつは昔から頭がすごくいいやつでさ、ちょっとでもおかしいと思うことがあるとすぐに、でもとか、もしとか言って、同級生に小難しい議論を吹っかけていって。だけどまだ小学生だった俺たちには、そんな茜は不思議っつうか、ある意味、怖いみたいなイメージがあって。もしかして、いじめられてたのか？いや、ただ、あんまり仲良くなろうって思う奴がいなくてさ。校庭の隅っこの方で寂しそうに膝を抱えてるところを何度も目にして、だから俺は茜のそばにいてやろうと思って、あいつと同じ飼育係に立候補。そしたらある日、可愛がってたウサギが中学生に遊び半分で殺されちまってさ、相当ショックだったはずなんだ。だけど茜のやつ、俺や先生を呼ばずに、ひたすら小屋の前で、ごめんね、ごめんねって、泣いて、ウサギたちに謝ってて。もう10年以上も前の話だ。頭の片隅で、埃をかぶってたぐらい古い思い出で。でも去年、こいつと再会して、そんな昔のことも思い出して、やっぱりどこか目が離せない。自分で何でも抱え込んじまう。そういう性格なんだって、再認識したよ。だからこそ守ってやりたい。何か抱えてるものがあるなら、背負ってやりたい。そう思ってた。だけど、まあ、なんだ？ちょっと茜のことが、わからなくなったっていうか、俺自身が整理しきれてないっていうか、見極めようと思ったんだ。実際に、茜に会って。カルロス、お前にも大切な人がいるんだろ？妹のことか。ああ。親父とおふくろが火事で亡くなって、マリアは難病にかかってしまって、何としてでもあいつを助けてやりたい。あの頃の笑顔を取り戻してやりたい。そう思って、だから俺は。やっと話がつながったぜ。そのための50万ドルってわけか。とにかく俺たちには互いに守りたい相手がいる。そいつのためにもここで死ぬわけには。そうだな。二人で協力を選んで、まずはこの部屋から出よう。シェルターからの脱出はその後で考えればいい。よし、そうと決まれば早速。あの部屋に戻ろう。
タイミング外すなよ。投票は同時に行わないと。分かってる。それじゃ行くぞ。3、2、1。投票を受け付けました。結果はモニターに表示されます。なんで？悪いな、カルバス。裏切りを選ぶメリットなんてない。お前はそう言ったが、あったんだよ、メリットは。なんだと。現在の死亡者は9チームの3名。あと3人殺せばX ドアを開くことができる。運命共同体制。そうだ。お前が死ねば D チームのダイアナとシグマも。そんな、それでお前は。え？勘違いするな。俺は脱出するために裏切りを選んだんじゃない。お前は愛する妹のためなら何でもする男だ。だからお前の方が裏切りを選ぶんじゃないかと。つまり防衛策だったってことだ。俺はただ茜やファイを守りたくて。あれ、純平君、カルロスさん。人を見たら泥棒と思え。日本のことわざだ。他人を安易に信じるべきじゃない。そういう意味のな。貴様。投票を受け付けました。結果はモニターに表示されます。嘘だ。どうして？てめえ、よくも騙してくれたな。違うんだ、純平。俺は。お前がさっき裏切りを選んだから。それでさっきってなんだよ。ゲームはまだ一度しか。おい、大丈夫か純平。しっかりしろ。何抜かしてんの、てめえ。こうなったの
のはお前の。先に俺を殺したのはお前の方だろうが。なんだと。どういうことだ。なんで俺はさっきのことを知ってる。純平が言った通り、今回が初めての投票のはず。じゃあさっきってなんだ。さっきっていつのことだよ。人を見たら泥棒と思え。日本のことわざだ。他人を安易に信じるべきじゃない。そういう意味。まこれはこれは火災現場にいる時と同じ。もしかして俺は今までこうやって死神が待ち構えている道を避けてきたのか。よくも純平君を。茜ジェイ。茜、お前、純平君。もしかしていじめられてたのか。いや、ただあんまり仲良くなろうって思うやつがいなくてさ。ここは大丈夫か。もしかして AB ゲームの前。は？まあいいや、話続けてもいいか。ああ。それで校庭の隅っこの方で寂しそうに膝を抱えてるこいつの姿を何度も目にして、だから俺は茜のそばにいてやろうと思って、茜と同じ飼育係に立候補した。え？そしたらある日、可愛がってたウサギが中学生に遊び半分で殺されちまったんだ。それを見た茜は泣きながらウサギたちに謝り続けた。ごめんね、ごめんねって。お前なんで知ってんだよ。もしかして茜に聞いたのか。いや、だったらどうして。ちっ、だんまりかよ。それじゃこれ以上話してても無駄だな。さっさと投票を。ダメだ、純平。何かがおかしい。おかしいのはお前だろ。あの AB ゲーム、どっちに投票しても最悪の結果に。何言ってんだお前。うん、純平くん、カルロスさん。なるほど、
話は分かりました。多分カルロスさんはシフトしたんだと思います。シフト？スペースタイムヒューマンインターナルフラクチュエイティングトランスファー、意識が時空間跳躍する現象のことです。わかんない、それって。私たちが1年前に使った力、目には見えないフィールド、携帯形成場を介して情報をやり取りする能力、その発展版のようなものです。つまり今ここにいる俺は別の歴史から飛んできたっていうのか。あくまでも意識だけがですが、タイムマシンに改造された車で自分の両親が結ばれる過去に行く、そういう映画知りませんか？ああ、もちろん知ってる。主人公の高校生がうっかり過去の母親と結ばれそうになって、情けない父親とくっつけようとする。確かそんな話だったよな。そう、スケボーが得意な M 君の話です。物語の中では歴史通りに両親を結びつけることに成功しますが、微妙に過去を変えてしまうことになります。その結果現代に戻ると、父親は SF 作家として成功していて、家は裕福に。親父がガキ大将みたいないじめっ子をぶん殴って、それで上下関係が逆転したんだったな。ところであの映画、気になることがありませんか？裕福な家庭に育ったはずの M 君は一体どこに行ってしまったのでしょう？あれ？そういやそうだな。もともとその歴史にいたはずの M は映画の中には出てこなかった気が。時間跳躍ものの作品は大きく分けて2種類あります。一つは歴史の流れは常に1本しか存在しないというもの。この場合は誰かが過去に遡って歴史を変えると、今まであった歴史は消滅してしまうことになります。もう一つは歴史の流れは複数存在するというもの。これは多世界解釈、あるいは多元宇宙論と呼ばれる仮説を採用した世界観になります。個人の選択によって世界や宇宙は無数に枝分かれしていく、そしてそれらの全てがどこかに存在している、そういう設定です。さて、さっきの映画の話、まずは一本道の設定だったらどうなるか考えてみましょう。この場合、現代に戻った M 君が何をしたか分かりますか？何って？ある種の殺人です。殺人？だって考えてみてください。裕福な家庭に育った M 君、仮に M' 君としましょうか。その M' 君にだっていろんな輝かしい思い出があったはずなんです。例えば大好きな女の子と交際したり、何かのコンテストで優勝したり、数え上げたらキリがありません。その全ての思い出が別の歴史の M 君の到来によってかき消されてしまった。あれ？だけど消えたのは貧乏な方の M の歴史じゃ。確かにその通り、世界から抹消されたのはM 君がいた方の歴史です。しかし M 君の頭の中に残っているのは貧乏だった時の記憶だけ。要するに M' 君がそれまでに歩んできた全ての人生は、主人公の M 君がやってきたことによって上書きされてしまったということです。これって人一人を殺したのと同じことですよね。次に多元宇宙論の方で考えてみます。この場合 M' 君の人生が抹消されることはありません。ですがその代わり謎は残ります。裕福だった時の記憶を保持しているはずの M' 君は一体どこに消えてしまったのかという謎が。どこに行ったんだ？私はこう考えています。 M' 君は
主人公の M 君がタイムマシンを使ったあの日、同じように何らかの理由で過去に遡ったのだと。そして主人公の M 君とは逆のことをしてしまった。逆のこと？父親がガキ大将を殴るのを阻止してしまったんです。で、現代に戻ると、そこは貧乏で冴えない主人公の M がいた世界だったと。つまり二人は入れ替わっちまったっていうのか？そう考えれば辻褄は合います。悲惨だな。何がですか？ M ダッシュの境遇だよ。一本道の場合も多元宇宙論の場合も、どっちにしろかわいそうじゃないか。確かに理不尽だな。そうですね。でもとても言いにくいことなんですが、カルロスさん、あなたもそれと同じこと。何？カルロスさんの意識は別の歴史から飛んできて、今その体を乗っ取ったんです。その代わり、もともとあったカルロスさんの意識は。そんな、もう一人の俺はあっちの歴史に？そう気に病む必要はありません。シフトとはそういうものだと割り切ってください。だけどアカネ、どうしてカルロスがシフトの能力者だって分かったんだ？カルロスさんは死神が待ち構えている道とそうじゃない道が分かると言っていました。それでなんとなく。俺が18の時、家が放火魔にやられてな。その時に両親を亡くしたんだが、妹のマリアだけは救出できて。だけど無事にってわけじゃなかった。マリアは植物状態になっちまったんだ。最初は一酸化炭素中毒の影響だろうって思ってた。でも実際はそうじゃなくて。レブリーシンドローム。ずっと夢を見ているかのように、さまざまな情景が次々と脳裏に映し出されては消えていく。妹さんはおそらくその病は。多分マリアさんは今携帯形成場を介して大量の情報を受信したり、別の歴史へと意識が頻繁に飛んだりしているのだと思います。それって俺たちと同じ？ええ、同じですが少し違います。マリアさんの場合はその力が暴走してしまっているんですよ。それがレブリーシンドロームの正体なんです。なんだって？ですから能力の制御さえできるようになれば今の状態からは回復するかと。本当なのか？そうか、よかった、希望が見えてきたぞ。カルロスさん、あなたは火災の中からマリアさんを救い出そうとした時、彼女の声を聞いたんじゃないですか？ああ、確かに。お兄ちゃん、ここだよ！私、ここにいる！マリア、マリアか！待ってろ！今助けに行くからな！あいつがいた場所からはどう考えても声が届くはずはなかった。だが瞬時に場所を特定した俺はすぐにそこへと駆けつけて、それからだよ、現場で救助を求める声を聞いたり、死神がいない道を選べるようになったのは。俺たちが持ってる能力、そのトリガーになるのは危機感だ。自分の身に危機が迫っていると携帯形成場にアクセスしやすくなるんです。そうか、いうことだったのか。というわけでカルロさん、純平くん、シフトしませんか？は？え？ AB ゲームなんてもうする必要はないんです。確かに今の状況ならカルロスさんも純平くんも互いに協力を選ぶ可能性が高いでしょう。でもそんなことをするよりは別の歴史にシフトした方が。
大丈夫ですよ。私たち三人なら必ずできるはずです。ただし、危機的な状況に陥ればの話ですが。危機的な状況って…制御盤側のプログラム内に破壊因子が検知されました。最優先高度で重水素の過剰供給を要求しています。制御盤を隔離するか切断してください。おい、開かねえ。まさか原子炉を爆弾代わりにするとはな。言ったでしょ、シフトをするには危機的な状況を作り出す必要があるって。だからって無茶にも程があるだろ。それに仮にシフトに成功したとしても、俺たちと入れ替わることになるどっかの歴史の俺たちは。じゃあここで死にますか。お前ってそういうとこあるよな。遮蔽シールドの装着工程を停止。退避してください、退避してください。それでどこに飛べばいいんだ。考えてなかったのかよ。だって前もって考えてたら危機感が薄れちゃうじゃないですか。今のお前に危機感はみじんも感じられないが。そんなことないですよ。ほら胸だってドキドキしてるし。触ってみます。爆発まであと2分です。おい、マジで本気でヤバいんじゃないか。くそ、こうなったら一か八か。俺と同じ歴史に飛んでくれ。同じ歴史ってどの歴史だ。ほら、ダイスを振って1以外の目が出ちまった歴史あるだろ。あの直後の瞬間に。バカかお前は。わざわざ殺されに行くようなもんじゃないか。大丈夫、考えがあるんだ。爆発まであと30秒です。わかりました、私は純平君を信じます。あ、くそ。純平、死んだらただじゃおかないからな。よし、行こう。3、2、1。待て待て待て、今のはなしだ。ていうか、その手が滑った、手が滑ったんですよ。ああそうだ、その通り。だからゼロ、もう一度やり直しを。うまくいったのか。でも、これって…純平、さっきの考えてなんだ。ああ、まずは…お前、何を…カルロス、アカネオ暖炉の中へ。え？いいから早くしろ。アカネ、よく聞いてくれ。今から俺とカルロスはお前の防御壁になる。
なんだと。何言ってるんですか。肉の壁が2枚あればあの銃弾は防ぎきれるはずだ。そんなことしたら2人が。いいんだよそれで。俺とカルロスはお前を守って。死ぬ。バカだ。大丈夫だ、安心しろ。絶命する寸前に別の歴史にシフトすればいいだけのことだ。だからアカネ、お前も X パスの放送を聞いたらすぐに俺たちを追って。 X パスの放送。この歴史ではすでにファイ以外の5人が命を失ってる。つまり5つの X パスが公開されてるってことだ。そこに俺とカルロスの分が加われば合計で7つ。そんな。ジュンペイ、てめえなんて作戦を。協力してくれるよな。くそ。お願いです、やめてください。もう後戻りはできない。こうする以外にないんだ。で、取り先は。ダイスを振って全て1の目が出た時の歴史。よし、やってやろうじゃねえか。何が何でも茜を守りきるぞ。私も行かないと。